新ニーサの成長投資枠。まさか、なんとなく、高配当株を買おうとしていませんか？もしそうなら、今すぐ手を止めてください。その選択が、あなたの老後資金を大きく減らしてしまうかもしれません。今日は、50代が新ニーサの成長投資枠で、絶対にやってはいけない、3つの失敗についてお話しします。結論から言うと、成長投資枠だからといって、攻めの投資をする必要は、1ミリもありません。むしろ50代にとっては、退屈であることこそが、最強の戦略になります。せっかくの非課税枠なんだから、夢を見たい。その気持ちは痛いほどわかります。でも、それが落とし穴なんです。本題に入る前に、一つだけ前提をお伝えします。前提、最適解は目的とリスク許容度で変わります。ここでは初心者がハマりやすい一般論として整理します。では、行きましょう。まず、一つ目の失敗です。これは本当に多いんですが、ランキング上位の高配当株を思考停止で買ってしまうということです。ネット証券のランキングを見ると、利回り 4% とか 5% とか、魅力的な数字が並んでいますよね。これを見ると、銀行に預けておくよりマシだ。配当金でお寿司でも食べよう。そんな風に思えてきます。でも、ここには名があります。配当利回りが高い銘柄には、高いなりの理由があるんです。例えば、株価が暴落しているから、計算上の利回りが上がっているだけ、というケースが山ほどあります。もし、あなたが買った後に、業績が悪化して、減配、つまり配当が減らされたら、どうなると思いますか？配当金は減り、失望売りで株価も下がる、踏んだり蹴ったりの状態です。ここで、少し怖いシミュレーションをしてみましょう。もしあなたが、株価1000円、配当金50円の株を買ったとします。利回りは 5% です。銀行預金の5000倍だ。喜びますよね。でも、業績が悪化して、株価が800円に下がったらどうでしょう。あなたは50円の配当をもらうために、200円の損を抱えることになります。トータルではマイナス150円です。これを成長投資枠の240万円でやったら、どうなるか。配当金で12万円もらっても、元本が48万円張っている。つまり、36万円の大赤字です。これが見せかけの高利回りの正体です。この数字の穴に、多くの50代がハマっています。20代や30代なら、時間をかけて回復を負けます。給料でカバーすることもできます。でも、私たち50代には、待てる時間も人的資本も、残り少ないんです。退職金や虎の子の貯金を、そんなリスクにさらしてはいけません。次に、二つ目の失敗です。流行りのテーマ株に、イナゴ投資をしてしまう。これです。最近なら、半導体や AI 関連でしょうか。ニュースで毎日、株価最高値更新、なんて聞くと、焦りますよね。自分だけ乗り遅れているんじゃないか。今買わないと損をするんじゃないか。そう思って、成長投資枠で、一括購入してしまう。これが一番危険です。投資の世界には、靴磨きの少年という、有名な逸話があります。普段、株の話なんてしない人たちが、株の話をし始めたら、そこが天井だ。という教訓です。50代の大切な資産を、ブームの終わりの、ババ抜きに使ってはいけません。高値で掴んで、その後、半値になったら、あなたは耐えられますか？長期投資だから大丈夫と、自分に言い聞かせても、定年までの時間は刻々と過ぎていきます。マイナスのまま、取り崩しの時期を迎えることこそが、50代にとっての終了なんです。そして最後、3つ目の失敗です。これは逆に、慎重な方に多いんですが、何を買えばいいかわからないと、放置してしまう。これもまた、失敗です。個別株は怖いし、
かといって何が良いかわからない。とりあえず、現金のままでいいか。そう思っている間に、インフレでお金の価値は、目減りしていきます。スーパーに行けばわかりますよね。卵も、野菜も、電気代も、すべてが値上がりしています。現金のまま持っているということは、確実に資産が減っているのと、同じことなんです。減っていると言われても、通帳の数字は変わってないよ。そう反論したくなるかもしれません。でも、これがサイレントクラッシュ。静かなる暴落と呼ばれる現象です。例えば、インフレ率が 2% 続くと、1000万円の価値は、10年後には、実質820万円ほどに下がります。何もしていないのに、軽自動車1台分のお金が、空気中に消えてしまったのと同じです。投資をしてお金が減るのが怖い、という気持ちはわかりますが、投資をしないことで確実にお金が減る、という現実からは、誰も逃げられないんです。だからこそ、リスクを抑えた形で、守りの運用をする必要があるんです。じゃあ、結局どうすればいいの？高配当もダメ、流行りもダメ、放置もダメ、八方塞がりじゃないか。そう思われたかもしれません。安心してください。答えはとてもシンプルです。50代の成長投資枠の正解。それは、積立枠と同じ商品を淡々と買う。これだけでいいんです。拍子抜けしましたか？つまらないと思いましたか？でも、これが真実です。オルカンや S&P500 といった有料なインデックスファンドは、積立枠だけでなく、成長投資枠でも買えるんです。わざわざ、成長投資枠専用の特別な銘柄を探す必要はありません。積立投資枠で、毎月の積み立てを設定し、ボーナスや余裕資金ができたら、成長投資枠を使って、同じ商品のスポット購入をする。これでいいんです。でも、S&P500 だって暴落するでしょ。米国株はもうピークじゃない。そんな声も聞こえてきそうです。確かに、暴落は来ます。明日来るかもしれません。でも、S&P500 などのインデックスファンドが最強なのは、中身が勝手に入れ替わるからです。業績が悪くなった企業は外され、今勢いのある企業が自動的にランクインしてくる。この新陳代謝が働く限り、私たちは特定の企業の衰退を気にする必要がありません。自分であれこれ銘柄を選別しなくても、世界経済の成長そのものに乗り続けることができる。これほど50代にとって都合のいいシステムは他にありません。もし特定口座ですでに投資信託を持っているなら、一旦売却して成長投資枠で買い直すのも立派な戦略です。これなら新たにリスクを取ることなく、非課税メリットだけを享受できます。50代の投資にワクワクやドキドキは必要ありません。それはギャンブルに求めてください。私たちの目的は老後の自由を守ることです。退屈な投資こそが最強の投資である。この言葉をぜひ覚えておいてください。今日の話を聞いて、自分のポートフォリオ大丈夫かなと不安になった方、ぜひコメント欄で教えてください。一緒に考えていきましょう。また、このチャンネルでは、50代からのお金の守り方を徹底的に解説しています。少しでも役に立ったと思ったら、チャンネル登録をして、次回の動画をお待ちください。それでは、また次の動画でお会いしましょう。